えはいりません。豚こま肉はチーズと大葉があれば最高のズボラ飯に。私は年間80泊外で寝るのんべいキャンパー。キャンプ場に着いたらすぐ飲みたい。冷蔵庫の余り物食材豚こま肉をちょきちょき切っていく。マヨ大さじ1、黒瀬のスパイス、鶏ガラスープの素、片栗粉、大葉は好きなだけ。チーズも細かくして入れて混ぜて形を整えたら周りにオリーブオイルをかけて焼いていくよ。蓋をしたらじっくりと待つ。せーのでひっくり返したら少しくっついちゃってても気にしない。表面カリカリになったら出来上がり。冷蔵庫の余り物食材をかき集めて作っても外で食べたらバリうまです。今週も頑張った自分に乾杯。